燃えろよ燃えろよ。なんだったっけこれみーちゃん、焚き火焚き火カフェ。焚き火カフェよ。焚き火カフェ。ああいい感じこれ。空には星がありません。あんましありません。見えません。これ冬場はい一旦中止する予定だったんですけどね、寒くて。ああただそのお客様が少なくなったらやめようと思ってたんですけど、やっぱりホームページにこれが載ってるんで、一度皆さんやはり見に来られるんで、この冬場通して、しましたね。焚き火なかなかね最近その辺でできんもんね。ね、ほぼまあ見に来られて、火を見て寒いんで30分もしないうちに帰られる。結構僕らは粘っとる方ですね。今日はね暖かいんで、最初から最後までいらっしゃる方もいますけど。あ、いるんだ。このね火が好きな人いらっしゃるんです。僕も火が大好きですね。見てますね。なんか癒される。昔火遊びしたらねしょんべんが出るって言われてます。言いましたね。こっちの方がクリア。なんでそんなクリアな同じ携帯なのに。もう僕のはもうなんでいつも僕はいい感じになりますねうざいね。ちょっとなんでかね。ほらこれいい感じやん、見てごらんね。これ見て見てお、ね、神秘的な感じ。なんか明るさが違う私と。なんで明るさが違う。これなんでだろ暗闇の女う。女だよ。暗闇の女目しか見えません楽しいね。楽しいね。焚き火カフェ。焚き火大好きね。しょんべんが出る。あんまり火に近づけると燃えてる。ますので、バーベキューですが炭の熱でね温める方がですね、1.5倍ぐらいまで膨